台風21号の影響で船が欠航したため、山口県萩市の離島の投票箱が開票所に届かず、萩市の即日開票ができなくなりました。山口県の選挙管理委員会によりますと、萩市の投票所の一つ、離島の三島では繰り上げ投票が昨日までに行われましたが、投票箱を運ぶ船が欠航したため、今日中に開票所に届けることができなくなりました。この結果、萩市すべての投票箱の即日開票を中止し、明日以降作業を始めるとしています。これに伴い、山口3区と比例代表中国ブロックの選挙管理委員会による当選者の発表は明日以降になることが決まっています。